飯とか食べるじゃないですか、お店とか行くと、僕マジで30回ぐらい言われるんですけど、俺つぶさんと仲いいんだよとか、つぶさんの俺ラインつながってんだよとか、連絡先知ってんだよって人30回ぐらいありましたよ。で本当に鶴瓶さんってあのまんまなんだなと思って、マジで普通に知り合って仲良くなっちゃうんだなって思って。いびきかいてるか。うん